おじいちゃんの弟。こんにちは。そしておじいちゃんの、あ、奥さんね、おばあちゃんね。それでそのおじいちゃんの弟の息子。よ。してるやん。ね、母ちゃんはよう遊んだよね。3年ぐらい前にね、一回あったよね。覚えてる？ウドの大木言うね。分からんね。なんか一生懸命考えてるんで、月ちゃんのかなんやろな。なん考えてるよね。あれ、何言ってんの？月？月のちゃん。月の。ニコって笑って。二人ともかっこいい名前やな。このね、よしとくんが考えた。知らん。知らん。聞こえ。へえ、そうなんや。ねえ、賢いな。いつ、今日は何時頃来たの？10時ぐらい？ 9 時半ぐらい？ 10 時やな。そう。朝何時に起きた？そしたら。7時なんぼ。早かったね。いつも早い。うん。いつも10時過ぎぐらい。じゃあ早く起きてって言われたんでしょ、お母さんに。早く起きて、行くよ、おばあちゃんのとこ行くよって。何回も寝てたけどな。いつも二人でおばあちゃんのとこ来て泊まるんだって。うん、ねえ、いいね。えらいね。お父さんとお母さんから離れてね。えらいやろ。えらいね。ちょっとこの、これさ、髪くくるやつなの、これ。これなんなの、シュッシュか。どこかで昨日見たな、これ誰かここにしてたよな。エミだったかな、白いのなんかしてたような気がした。それで髪くくるの、シュシュっていうのは髪くくるんやんな。はじゃあ何年生なの？3年生。おお、月ちゃんが答えてくれた。月ちゃんは幼稚園な、6歳やで、もう 1年生ちゃうん。次やな、次なんや。もうあれやな、多分ガキ大将やな。つきちゃんボスやろ、ボス。つきちゃんの田んぼの中での、運動会。え、田んぼの中でなんか走ったのあったじゃない、テレビに出たの。笑ってごまかすの、お前。違う、出てなかった、テレビに。ニュースで出たやろ。あれ見せてもらった、うん、おじいちゃんに見せてもらった。はにかむんじゃな。ねえ、ごめんね、僕だけお茶飲んで。そうやな、何か出さない。いいです、いいです。これでお構いなくっていう、お構いなく。野菜ジュースがいまいちやろな。あ、野菜ジュース、アイスクリームとかな。アイスクリームあったかな。じゃあ寒いのにアイスクリームか。月ちゃんゲームとかやってんの？何やってんの？ウィー。ウィーやってんの？ウィーの